あーちゃん、あのさ、またそれじゃん。あーちゃん、もう見えてんだって。あーちゃん、ほくそ年齢じゃん。あーちゃーん、あれ、どうしたの、そんな笑顔で。え、え、何その顔。撮ってって言ってきた。ん、何ですか。ふんだ。ふんだ。だ。ふんだ。だ、お前は。なんだお前それ。その大きさ。任天堂スイッチ。マイ任天堂スイッチ。そんな。キッズの遊ぶおもちゃじゃないの。私が届いた大人のやつね。分かった。アダルトなものが届いたってこと。え、ウーマナイザー、シャーク、フラワーフォーム、ウーク、あのクーってフラワーフォーム。違います。え、アスカキララの水着です。いやー、はーい、アスカキララちゃんの水着ちゃんが届いちゃいました。水坂を。え、なに見る。うん、見たい。うん、開ける。うん、よし、開けてみよう。だってアスカキララシャクセクシー女優さんですよ。いただきましょう。セクシー女優の水着なんてもう、じゃあ、とんでもないじゃない。じゃん、あー、あー、こちら。じゃん、水着に興奮するこいつ、男だ。え、どういうこと。もう乳首と皮膚だけやばい、つけているみたいな。やばい、絶対つけてない。いきますよ、いきますよ。せーの、じゃん。これはやばいです。何それ、やばい。水着が届いてしまいました。果たしてこれをあやさんが着たらどうなるのでしょうか。それは楽しみだけどさ。さぞかわいいんだろうなあ。あーちゃん、どうして。なに、最近のダイエット無双は、うん、もしかしてそれのためですか。チョーレス。あーちゃん、あーちゃん、フェルナンドチョーレス。エルナのトーレス。背中が網やみになってるんですよ。そしてもう乳首が開いてんじゃないの。このお腹のとこがハートになっている。へえー、これをあーちゃんは着ちゃいます。え、有名なの。え、有名なの。アスカキララの水着っていうのはが可愛すぎるみたいな。あったね。じゃあちょっとあーちゃん着てみる。あ、もう本当にやばい姿になってしまったらもうこの動画すら出さないかもしれないし、いや、もうこの後とずっとモザイクがかかり続けるかもしれないから、よろしく。なるほどね、わかった。あーちゃんやばいわ、後悔してる今。入っちゃったよ。もう後悔してる。え、閉めといて。はい。待って待って待って。見して見して。見して、怖いでしょ。やばい、もうモザイク処理かもしれない。洗濯機うるさいからこっち来て。行きます。3、2、1。てれれーてれれー、おーちゃーん。ちょっと、うん、やばいことがあって。うん、アスカキララちゃんはすごい細いじゃん。こうハートになるんだけど、私ハート、あー、そこのね、楕円みたいになっちゃう。空豆になってる。ハートじゃないじゃん。ウエストが、本当はこう、多分こうちゃんとハートになるんですよね。あ、それがちょっと私の場合横にビヨンって引っ張られちゃってますね。うん、なるほど。へえー、でもいいじゃん。別に良くない？本当？うん。ゴブリン撮り。いやいやいや、幼稚園児じゃん。先生、一番。確かに。
幼児体型だ。すごい後ろ可愛いんですよ。あ、後ろすごい。あ、じゃあ背中綺麗だね。あ、ダメ、こんなのエロすぎる。ダメダメ。どうですか、あーちゃん、念願の水着。いや、いいやんって思うけどね、俺は。本当？うん。ちょ、写真撮ってみるわ、精一杯持った感じで。うん、じゃあ今から、あーちゃん、写真が撮り終わりました。はい、それでは見ていただきましょう。うん、こちらです。やっぱね、ダメだね、幼児体型だわ。本物を見ていただきましょう。こちらです。あー、そして私がこちらです。アウト。まだもう一段階だけ早い。ん、別に細いとは思うよ。別にあーちゃん太ってはない。うん、縦が足りないね。なるほど。はあ、あーちゃんのアスカキララダイエットは失敗に終わったな。めっちゃ張り切ってたのに。うわぁ、やられて、やらったやらった。まぁちょっとこれをこの上の上まで行くことはできなかったんですけど、自分の中で、うん、中の下ぐらいまでは行ったかなって感じです。お、頑張ってください。頑張ってくださいじゃないでしょ。ウー君は上の上まで、ウー君は乾いてて、ウー君は乾いててくれないいないの。あーちゃん、いや、比較を見たら、うーくんなんで、あーちゃんのこと可愛いって言わない。ああ、はいはいはい、うーくんなんで、あーちゃんブスっていう。はいって適当に言ってる。あーちゃんって可愛い。うーくんなんて可愛くない。あーちゃんが頑張ってダイエットしたのに可愛いって言ってない。まあ無理しないのが一番いいんじゃないですかね。うん、それがいいと思う。うん、無理するとやっぱ背伸びして疲れちゃうじゃん。背伸びしてるとさ、あのさ、リンパアキレス腱とかがさ、ピキーってなってきたりとかするし、やっぱ無理するってよくないと思うんだよね、うん、あの背伸びをするっていう意味。やっぱ自分は自分でも、スニーカーを8パック履いててもやっぱスニーカー、あの、なんていうの、スニーカーにしか似合わない自分になっちゃうから、たまには背伸びしてこういうね、大胆な水着とかを着てみるっていうのも私はやっぱいいと思うんだよね。一度しかない人生だし、絶対やってみたかったから。これ私アスカキララの水着絶対着たいと思ってたから、もう何、もう文句言われようと、もう叩かれようと、私はこれをもう着る、着る、買ったもん、2万したんだもん、買います、あ、着ます、うわっ、うわっって街中で指を刺されようと、私は自分の好きなことをして生きていく。生きていく。いい？うーくん。いいよ。うーくんがそこで可愛いって言ってくれないと、あーちゃんが言ってくる。はい。こういろいろ成立しなくなっちゃうから。可愛いから。うん。ん？本当に可愛い。違う、適当に言ってる。うーくん、適当に言うし。うーくん？なんでそんなボサボサな髪の毛なの？ねえ。ん？いや、ちょっと待って、ここで私からもお願いがあるんですけど、うーくんも、もうちょっと見た目に気を使ってほしいです。本当に。使ってる。使ってないです。これはいつの T シャツですか。これは罰ゲームをで着させられてたやつをもう、あ、ナチュラルに私服にしちゃう、まあ、それもいいと思います。別にいいと思うんですけど、服はいいですよ、うん、でね、私服はすごい個性的で、芝居にしか似合わないと思うし、それをこう変えるつもりはありません、うん、ただね、ここです。これどうしちゃったんですか。これは増えちまうもんは仕方ねえ。いい大人がこんな髪の毛で外に出てたら、ちょっと頭がおかしい人にしか、まあちょっと頭がおかしいんですけど、外には出てねえ。出てます。ん、出てます。どこ、ちょっとその辺行くでもダメです。これはで家の中でしかいないもん今日。いやいやいや、ん、いつもちゃんとしてるよみたいな感じだけど、これで別に普通に外歩くじゃん。なんかひどいね。ひどいですね。今日はね、今日はじゃないんですよね。もうあの、定期的にメンテナンスをするっていうことを心がけないと、こういうブリーチ髪っていうのはこうガシガシになっちゃうんですよ、ほっといてると、はい、もう私も結構好きなタイプの男の人がイケメンな人が多いじゃないですか。そう、清潔感がある人が、うん、3年前うーくん、清潔感の話をしてるとき、おならで返事しないで。うん、うーくん、いや、くっせ、うくっさ。すんごすんご、きとばしすご。じゃ、このサウちゃんは終わりです。ありがとうございました。
バイバーイ。